和州下町探偵団源さんです。前回前々回昭和橋通りの商店街の、続きみたいなスピンオフみたいな感じなんだけど、商店街の中に混ぜちゃうと思ったんだけど、食べてみたらね、なかなかこれは1本で紹介するだけの価値あるんで、1本これでやります。嵐に仕上がれとか、町中華でやろうぜとか、いろいろ取材も入ってるみたいだよ。撮影許可が出た。これ何ですか？パイペンルーって。パイペンルーって何ですか？パイペンルーっていうのはバラシャブをニンニクダレ、醤油をかけたやつです。ああ、そうですか。人気ありますよ。トンポーローってありませんでしたっけ？トンポーロー、はい。トンポーロー定食とか。定食があります。あ、じゃあそれください。はい。はい、あ、トンポーローはね、人気みたいだよ。まあ、時間はまだちょっと早いせんもあって、ほとんど誰もいないね。いい感じじゃん、町の普通の中華料理屋って感じで。でも実際町中華やろうぜとか来てるから庶民的な店なんだよ多分。もう寒くなってきたね。ストーブが出されるようになったんだね。乾燥焼きエビチリ、これエビチリ定食って読むの？結構何でもあるね。フカヒレの姿煮か。やっぱり味もさることながら昔ながらの雰囲気がいいんだろうな。あ、ホタテラーメンとかうまそうだな。これ誰だろう。レバニラはやっぱ結構人気なんだな。あ、これは浅草キッドだね。町中華で来たってやつだね。浅草キッドは来るの分かるけどね、本当に昔ながらの、ね、品のある店でもなく地元の人たちに愛されてる店って感じだね。やっぱりもう寒いわ。あったかいお茶うまいもん。長浜さんを知る人は、なんか落ち着くな。その人柄についてこう話します。人の前に入ったこと、働き者です。一生懸命できたかな。とてもあったかい人できたよ。その孫ができたよ。こんな可愛いよ。カフェを選びました。一休み大事です。はい。あ、すいません。これやっぱ人気あるんですか？これもあります。ニラレバが一番かな。あ、じゃあニラレバにしようかと。ハイレバも人気ですよ。おお。じゃあ食べてみよう。豚の角煮だね。うまい。確かにうまい。ここもう何年ぐらいやられてるんですか？43、4年ですね。あ、そんなやってんだ。はい。なんかでも人気あるんでしょ？ありますね。テレビのなんか撮影なんかも。テレビにもね。何回か来てるみたいし。嵐に仕上がれます。うん。
嵐に仕上がれ、まあこの町中華なんてのが分かるんだけど、嵐に仕上がれなんか若い子たちだよね。あ、そうですね。若い子でもこういうところに取材に来るんですね。コンポーロとレバニラがやっぱり結構人気みたいよ。当時のソウル警察庁の幹部ら2人で、はいはい、宴会の時ですけどね、いろいろ見せてくれるみたい。宴会の時にあれですか、パーティーとかそういう時ですか。そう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 、貸し切りでね。よろしいですか。はい、ありがとうございます。はい、どうもありがとうございます。 SNS を通じて知り合った少女に18歳未満と知りながら手を見直した。うまいうまい。まだ思い出とかも全部消えちゃうし、お気に入りのアプリも使えなくなっちゃうし、もう私は同じやつしか使わない。うまいよ。今回知ってた？新しい Google Pixel が溜まってるだけで全部のデータがこっちにやってきた。めちゃめちゃ知らない。お茶をもう一杯いただいた。なんかお茶が美味しい季節になってきましたね、もうね。そうですね。うちはジャスミン茶出しております。あ、そっかそっか、これジャスミン茶ですね。安住紳一郎さんですね。あと名前を思い出しました。安住紳一郎さんは何しに来たんですか。ニュース番組なんですか。安住紳一郎さん、いやいや、あのね、1時間安住さんの番組ってあるじゃないですか。朝早い番組ね。ニュース番組だ。ニュース番組、バラエティ番組。ニュース番組ですね。その中にそういうコーナーがあるみたいなんです。一種類なんかお料理をしてる、こうカタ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 ってこう音鳴る、鳴らせる、そういうコーナーがあるみたいで、その中に毎日だから他の店どっかやってんじゃないですか。じゃあ安住さんが来たわけではないんだ。あ、なるほど。へえ、いいですね、人気で。そのコーナー毎日あるんじゃないでしょうか。あんまりどっかの店。なるほど、ね。まあ朝からやってないですもんね。ここの店自体が朝からやってないでしょ。やってないですね。なるほどね。メインのおかずもうまいけど、漬物がうまいな。毎度毎度言うんだけど、なんでわしは三脚を持ってこないかな。忘れちゃうんだよな。うまかった。ごちそうさまでした。なんかね、浅草キッドはね、2回ぐらい来たらしいよ。よっぽど気に入ったんだね。次回はこの
タイペンル行きます。美味しかった、ごちそうさまでした。ありがとうございました。はい、まあこんな感じなのだ。中国料理北京飯店亀戸6丁目かな7丁目かな、あ、3軒違う店がつながってんだね。でもね、なんだろう、すごいうまい店とは言わない、さすがに。だけど結構うまい、なかなか来る価値はあると思うよ。今日はこの辺で、これでいいのだ。